はい、はい、帰りのひなの変わっちゃった、ごめん、はい、帰りのひな、4月の7日、はい、久々ですね。あります。今日はひなしゃスタートで、はい、行きましょう。卵あるかな、どうだろうね、あるあるといいなと。朝はでも今日あったから、あ、残念、事故よ、よし、風が出てきた、ちょっと涼しい、うん、でもさ、こんな暑くて風が出てくるとさ、うん、怖いよな。あー、なんかまた突然雷雨やら氷やら、そうね、あー、どんな、でも今のところ雲は大丈夫そう、そんな変な雲ではないよね。そしてまだこんなに明るいしね、うんうん、まあ、あっち側は雲だらけですけど、薄い雲が、よいしょ、じゃあこっちから行きましょうか。あ、マンゴー、あ、あ、マンゴー、すぐ雑草が生えてくるでしょ、うん、綺麗に買ってもらったのに。暑いけど大丈夫、今日はみんな日向じゃなくて日陰にいる印象、うん、ここって日陰がなくてかわいそう、確かに、そう、あ、みんなこっち側、そっか、卵がなさそうですね、ないね、珍しい、暑すぎてかな、暑すぎてそんなことに体力を使ってる場合じゃない、いや、でもそういうのあるかも、あっち、うん、でもそしたら今日卵ゼロになっちゃいますね、やばいね、やばい、あったよかった、暑いからみんな、うー、いかにモード怖い、もう絶対暑いからイライラしてる、絶対そうだよ、人間だってね、あっちあっちってずっと、そうそうそう、よし、撮ります、だって21の人がさ、うん、かーって言うなのね、あー、もうイライラしてるはい、わかりました、怒ってるのはわかりました、暑いのも十分わかります、そりゃもうお互い様だからね、でもね、こっちはね、涼しい部屋に行くというね、手段がありますが、うん、座長さんにはありませんね、うん、はい、本当はね、涼しいとこで飼ってあげたいですけど、何せスペースが、はい、はい、じゃあ、豚のカゴに入れて、45番、6番、そうです、どっちにあったっけ、45にあった、はい、45ってことは、生まれるやつ、生まれるやつ期待してるよ、頑張れ、イライラプリプリしてるけど、うん、なかなか成績が良いです、頑張れ頑張れ、雑草が生えてるおかげでな、お前らの生活スペース、居住スペースがな、狭まってるのもあるよな、ごめんね、でもそんなカーカー言ってると、そう、仮に入れない、雑草取れないんだぜ、うん、穏やかにしててもらわないと、そうそうそう、いや、グイグイくん、あ、怖いね、もしかしたらまさかの1個かもしれない、終わった、こんな日もあるよな、うん、今日は33度だ、暑いね、みんな、みんなカーカー言って、カラス飼ってんだよ、うん、普段おとなしいメスもカーって言うね、あ、言うあった君ではない君はお呼びではない、あったあった、そう、いつもなら行っちゃう場所でも
暑いと何が起きるかわからない。でもガチャマスケちょっと映してなんかあーって感じでやってる。怒ってないよね。怒ってはいない。ただあっちーってなってるよ。あ、キャンちゃんが、あ、コロコロしてる。で、キャンが産んだんだな。うんうん、中に入っちゃおうかな。いける？うん、気をつけてね。そうですね、気をつけます。そう、ほら、暑いと何するかわかんないから。ガチャマスケでもあんまり怒んない気が。でも小松菜君とアホみたいに戦ったよ。ガチョウとは戦う。はい、ともちゃんが焼く。やあ、ダチョウの助。やあと言ってごまかそうとして、怒んないで。挨拶を交わすが、これは立派な固く侵入罪です。いい卵だね。うん、ちょっと血がついてる。そうだね、血なのかな。おっきい。よいしょ。はい、では今日2つでしたね、卵。なんとまあ、でもいい卵が2つ。少ないね。少ないね。まあ体力がね、ガチョウも。そうね、暑いと自分で精一杯な気が。うん、それにそうだよね。メスだもんな、一番体力使ってもな。そうそうそう。行きますかね。行きましょうか。はいはい、ということで、帰りのひなしゃでした。ひなしゃじゃねえわ、帰りの牧場周りでした。はい、皆さん暑いので涼しくお過ごしください。じゃあね。